皆さんこんにちは、キスケです。今回はですね、英語縛りということで、竜の冒険宿敵たち実況を始めていこうかなと思うんですけども、今回紹介していくデッキはね、今回紹介していく船は氷海魔法使いになります。はい、船の中身がこんな感じですね。そうですね、この氷海はですね、今流行ってる占いに対して結構強く出れるということを聞きまして、今回は紹介していこうかなと思うんですよね。特に変わったところはないのかなとは思うんですけど、一応ですね新しく追加された、犬ですよね魔犬ですよ、とりあえず入れてみようかなと思いました。はい。で、身長の杖を手札に、装備できると、このね、影を作り出すことができるので、それなりに動けるのかなと思います。はい。ということで、こちらの、船で、ランクマッチ回って、やめます船紹介はやめます。はい。今回はですね、英語縛りということで、結構無謀だったんで、人のね対戦の方をちょっと、英語縛りでちょっとね見ていこうかなと思いますすごい警戒心が高くなってますね。はい。今回見ていく対戦は、僧侶 VS 商人ということで、まず船の方をちょっと確認していきましょうか。こんな感じですよね。はい。そうですね。はい。でこれですね、商人側こういう感じです。はい。結構硬い怪物たちがいっぱい入ってますね。はい。ということで、今回は、結構ね高い、強い人たちの対戦を見るのではなくて、まだ、銀銀ですね、銀の対戦をちょっと見ていこうかなと思います。それでは、勝った側僧侶ちょっと見ていきます。お願いします。雨でかからない方がいいですよ。この勝負俺が勝たせてもらう。さあ見ていきましょう。先行僧侶、後攻商人となりました。はい。これは一手遅れではないですね。普通に再生しましょう。はい。復活の呪文ですね。まずは自分の気持ちを高めていくと。はい。おお、なんだ今の黒い影が。お相手も気持ちを高めていくと。はい。なんか黒ずみがはい、どんぐりですね。どんぐり赤ちゃん召喚していく。これは、はい、終わりですね。はい。なんか黒いんだが一枚一枚が立体的になってるんだが、どういうことだ。はい。お相手、まずはお宝発見。これいいですね、日本語すごい。全てが立体的になってる。さあ、お、硬いはぐれさんがやってきましたね。さあ、お相手はどう動いていくか。ここはどうでしょうかね。硬い怪物を置いて、もう一気に顔をね詰めていってもいいんじゃないかなとは思うんですけど、手札に、これね、骨コウモリさんが、骨コウモリいるな。コウモリ骨さんがいるので、気持ちを高めていきたいっていう気持ちは、あると思うんですけど、はい、ここは硬い、
硬いブニョブニョさんを出して、まあ、顔に詰めていくと、はい、こういう感じですね。はい、お相手の番ですね。立体なんなんでしょうかね、これなんだろうな。さあ三の動き、三の動き。黒ずんでるけど黒ずんでるんだが。さあどうする商人。結構これは辛いですよね。硬いですからね。鋼の体を持ってますから結構辛いと思います。はい、さあお相手、つむりですね。つむりを出していく前列に、召喚していくと。さあ回復クラゲを、まあ、後列に出していくと。そして種振っていくかな。うん、まあ、こう意識するとね結構、まあ、英語喋ってるんだなーっていうのが分かりますね。うん、さあ回復してと。まずは命の木の実を、まあ、このつむりさんにつけた感じですね。はい、さあここはコウモリ骨召喚して一瞬止まるな。召喚して、まあここはですね回復魔法をこの子につけてあげてもいいんじゃないかなとは思うんですけど、うん、私のターンですね。ここは使っていかないと。さあお相手さん、お相手も硬いやつを出していきましたね。はい、さあここはぶつけていくかな。おお強い、超力の種でしっかりと貫通をつけていく。これは強い動き。さあ命の木の実をつけて、まあ、倒されないように戦っていくと。あ強い、それは強い。ここ回復はめちゃめちゃ強い。さあおーっとこれも強い、森の竜強いですね。いやこれはどうかな。まあ気持ちを高めて森の竜を出してぶつけて、おっと間違えました。あ間違えた、まあ、回して、あれここはねちょっと貫通を食らっちゃうので、まあずらした方が良かったかなとは思いますが、これ星の鳥ですね。さあ見ていきましょう。一回一回ドロー、ああ見事に失敗してしまったなということで、一回一回なんか引くたびにじわじわ来るのをやめてもらっていいですか。さあここは帽子ですね、帽子の豚。おお成長の果実強すぎ強くね、めちゃめちゃ強ないこれ、強い。ただこの対戦はね僧侶側が勝ってるんですよね。うん、いや強いですね。さあただこれは気持ちを高めて回していくと攻撃力が5になるんですよね。なのでまあこの硬い人、硬い体は、まあ、しっかりと取れるということですよ。はい、はい、まずは回復していく。さあ顔に当たっていく火の玉しっかり除去さあここは気持ちを高めて、はい、癒しの波動を回していくと。はい、いいですね、癒しの波動。いやこれスター